こんばんは、ゆうかです。今日は風が強いのでマイクが音を拾っちゃっていたらすみません。さて、こうして私が YouTube に動画を投稿し始めてから3年が経ちました。いつも皆さんが応援してくださるおかげで念願だった銀の盾をゲットすることができました。皆さんいつも応援してくださって本当にありがとうございます。ぜひ今後とも末永く応援いただけたら嬉しいです。5万人達成記念の時に10万人達成したらまた質問回答動画を上げるねって言ってたんですけれども、質問を受け付けますよっていう動画の方にコメントをいただいた質問に今日は答えていきたいなと思います。質問を受け付けますって動画を上げたのが3月なんで本当に遅くなっちゃって申し訳ございません。言い訳をするとドアンザクで完全に燃え尽き症候群になっていました。はい、ということでサクサク質問に答えていきたいなと思います。基本的に投稿いただいた順番に回答していきたいなと思うんですけれども、いくつか重複する内容のものがありましたので、そういった質問はまとめさせていただいております。ご了承ください。それと、お一人で複数の質問をされている方は最後の方に持ってこさせていただきたいと思います。そちらもご了承くださいませ。さあ、一番最初の質問は、今後どんな YouTuber さんとコラボしたいと思いますか？もうコラボいただけるならどなたでも本当に嬉しいです。もちろんプラモデル関係の YouTuber さんもコラボしたいですし、私のジャンル外の方ともコラボしても面白いんじゃないかなとは思うんですけれども、私なんかとコラボしたいって言ってくださる方いらっしゃるかな？ちょっとその言い方じゃ卑屈になりすぎ？撮影に使ってるカメラ教えてください。メインで使っているこちらのカメラはソニーの ZV-10 になります。レンズはサムヤンの広角レンズを使っています。サブのカメラで使っているのがオリンパスの10です。全身のタトゥーお披露目配信はありますか？全身はさすがに見せれないんじゃないかというのも、私は人に見せれないような部分にも入っていたりしますので、ちょっと全身はというか全部は見せることはできないんじゃないかなと思います。ガンダム0083スターダストメモリーのプラモデルは作る予定はありますか？基本的に私はプラモデルを選ぶときにどのシリーズかっていうのは考えていなくって、パッと見でかっこいいか自分が作ってみたいかっていう観点で選んでいますので、好きなものがありましたら作るかと思います。その時は楽しみにしててください。最近モンハンライズしてますか？してないです。というかゲーム自体本当にしてないです。やばいよね。初恋の人はどんな人でした？初恋か。何を基準に初恋と呼びましょう。物心ついてバレンタインとかをあげてたのは幼稚園の頃になりますけれども、ちゃんと心の底から好きだなって思えた人は大人になってからで、自分と近いものを感じた人でしたすごいざっくりしてますね。こんなんで大丈夫ですか？なんでこんなに可愛いんだろう。人生の目標は？ありがとうございます。人生の目標は楽しく毎日を生きるです。好きなお酒と食べ物は何ですか？お酒は甘い系のものが好きです。カクテルではアマレットジンジャーをよく頼みがちです。食べ物は何だろう。大体何でも好きです。強いて言うならハンバーグとカレーですかね。万博小僧か。新たな企画とかの構想はありますか？企画か。私企画考えるのめっちゃ苦手なんですよ。なのでこんな企画やってくれたら面白そうとか皆さんのアイデアを教えてもらえたらとっても嬉しいなっていつも思っています。よろしくお願いします。移住するならどこが良いですか？悩ましいですね。本当に仕事のこととか何にも考えないでいいんだったら沖縄とか住んでみたいです。ご自身の成長についてざっくりと語ってほしい。プラモ以外での成長ってことだと思うんですけれども、一人でこうやって動画制作をしているので動画編集ソフトはうまく使えるようになったかなと思います。あとこの活動を始める前の週末って基本的にやることがなくって、毎週末がちょっと嫌だなって
寂しいなって思ったりしていたんですけれども、こうして没頭できる趣味を見つけられたので、週末も楽しいですし、平日も編集は忙しいですけど、やることがあって毎日充実してるなって思っています。写真集またはカレンダーなどのグッズ販売の可能性はありますか？水着写真集発刊してくれれば問題ない。待ち受け画像とかグッズが欲しい。こればっかりは一人じゃちょっとできないことですので、協力してくださるカメラマンさんだったり、印刷会社さん、企業さんとかがいらっしゃるのであれば、今後そういった可能性もあるのではないかななんて思います。そういった待ち受け画像はもし必要であれば、私のツイッターの方から画像をね撮っていただければいいのかなと思います。私の待ち受け画像なんか鬱陶しそう。大丈夫？結婚相手の年齢幅は何歳から何歳までですか？結婚相手というかパートナーとしてって考えた時に、価値観が合うようであれば特に年齢は気にしないんですけれども、うちの亡くなったおばあちゃん曰く上下3歳までにしなさいって言ってた気がするんですよね。既婚者の方どうなんでしょうか？仕事はどんな感じの仕事？職業は何ですか？特殊な業界ではあるのであまり詳しくは話せないので、ざっくり言うと会社の商品の情報管理だったり、商品の素材を作ったり、ホームページの管理をしたり、お客様対応をしたりなどいろいろしていますざっくりしすぎててすみません。ゲート切りにはアルティメットニッパーがいいですか？私は最近ケロロニッパーで切ってからアルティメットニッパーで切って、それでも気になるんだったらデザインナイフで切ってるんですけど、この工程が今のところ一番綺麗に切れるんじゃないかなと思っているので、アルティメットニッパーで仕上げてもいいけども、それでもなんか残ったらデザインナイフっていうのが一番いいんじゃないのかなって最近は思っています。ガンダムとガンプラを知った、興味を持った、好きになったきっかけは？ガンダムシリーズは有名ですから、私みたいにちゃんとシリーズを見てないって人でももちろん知っていて、家電量販店のおもちゃコーナーにあんだけねガンプラがあったら、ガンプラっていう存在を誰しもが知ってはいるかと思うんですね。少なくとも私は知っていて、で作ってみたら結構楽しくって、もっとかっこよく作りたいなってなってきて3年が経ったって感じです。具体的なきっかけとかがなく、漠然と作り出すって方ってあんまいらっしゃらないのかな。私は割とそんな感じだったりしますすいません、あんまり面白みのない話で。足のサイズはいくつですか？またマニアックな。足のサイズは靴によりますが23くらいです。ものによっては 2.5 か 3.5 を買います。芸能人で好きなタイプを男女お答えください。私テレビ見ないから芸能人全然知らないんですよね。女性でしたら長作ひろみさんみたいな可愛らしい大人でちょっと小悪魔っぽい感じの女性に憧れます。男性だとすごくいい意味で無難な回答になっちゃうかもしれないですが、高橋一生さんかっこいいなと思います。一番好きなガンダムは？好きなガンダムシリーズや機体は？積みプラはある08正体は未だにいいなと思いますし、ユニコーンもすごい良かったですし、ハサウェイの続きも見たいなと思っています。好きな機体は以前は EG とか1番って回答したと思うんですけれども、そこからいろいろ作った結果、ザクだとかジムだとか汚しがいがある機体が好きなんだなって最近は痛感しております。それと積みプラは結構あるのであまり買わないように最近はしています。ぶっちゃけ何歳ですか？何歳に見えますか？皆さんのご想像にお任せします。子供の頃の夢は何でしたか？今の夢は？幼稚園とか小学生の頃はパン屋さんと花屋さんになりたいって言ってたと思います。今の夢はいい家に住みたいです。だって防音がちょっとね悪いんでここ。好きな色はありますか？白、黒、金、青、緑、ベージュ、オレンジ、黄色、赤、茶色、そのあたりが好きです。なんか重複した色あったかもしれない大丈夫かな。素
スタジオで撮った写真ってどこかで見れるんですか？ツイッターの方でその時に着た衣装が可愛かったので写真を自撮りを撮って載せたことがあるんですけれども、その写真はカメラマンさんの個展で発表される写真になりますので、私の方からお見せできるかっていうとちょっと定かではないです。皆さんがご想像されているようなグラビア的な写真ではないので、もしカメラマンさんからご案内がありましたらお知らせいたしますね。友達とはコラボ動画撮ってみたいねみたいな話はずっとしています。もしそういう時があったらお楽しみに。今まで何体ガンプラ制作したのですか？何体でしょうか。動画に上がってるものを見てもらえればどれを作ったかいくつ作ったか分かってくださるかなと思いますので、ぜひ過去動画見てもらえたら嬉しいです。今後 YouTube でやりたいことは何ですか？新たにこれがやりたいっていうのはパッと思いつかなくって、今組み上がってるものを塗ってあげたいなとか思うんですけれども、なんか新しくやっていきたいですね。せっかくですし考えておきます。たこ焼きは食べますか？もちろん食べます。たこ焼きのタコがない焼きの部分が好きです。あと自分で焼いたことはないです。一番作りたいガンプラは何ですか？今積んでるすべてです。一番は決められないですけれども、今手持ちのものは全部作りたいなと思って買ってるものたちになります。好きなアニメの女性キャラベスト6を教えてください。6か。順番がつけれないし6人に絞りきれないんですけど、窓マギの5人は全員好きですし、エヴァに出てくる女の子も好きですし、特にアスカね。空の教会の両儀式も好きだし、初音ミクも好きだし、アイドルマスターに出てくるキャラの何人かも好きですし、すみません、いっぱいすぎて6人に絞れそうにないです。ごめんなさい。3サイズグハペヤング好き？グハペヤング大好きです。一番の紙キットは？好きなガンプラは？今まで作ったキットの中でどれが一番好き？なんだろう、毎回作って感動しているので、これが一番紙キットだなっていうのがパッと出てこない。最近作った中だとメッサーがすごくかっこいい出来だなと思いました。早く塗ってあげたい。フェレットは好きですか？動物全般好きなので、もちろんフェレットも好きです。私は以前ウサギをね飼ってたんですけれども、動物飼ってらっしゃるの本当羨ましいです。癒されますよね。動物アイコンにしてる方のアイコンを見て私は癒されています。おすすめのドライブコースは？私も最近全然車乗れてないし、そんなに皆さんみたいにドライブコースっていうのを全然知らないんですよね。なので皆さんが行ってよかったドライブコースだったりドライブスポットがあったら教えてください。よろしくお願いします。日本で一番好きな場所とその理由は何ですか？地元ですかね。育った場所だから地元ってどこだよって感じになるかと思うんですけれども、横浜の某所になります。山も海もあって素晴らしいんですね。また戻りたいな。ファンアート、ツイッター、ハッシュタグとかはありますか？イラスト描いていただけるの嬉しいです。ありがとうございます。ハッシュタグとかは全然決めてないんですけれども、ツイートする際に私のアカウントゆかえんどをつけてもらえたら私も見ることができますので、ぜひつけてご投稿いただけたら嬉しいです。韓国に行ったことは？韓国にもガンダムベースがあるのですが行ってみたい。韓国にもガンダムベースがあるんですね。へえ。韓国には行ったことがないです。でも行ってみたいなって思います。最近コロナも明けたので海外旅行ね、行きたいですね。狭い部屋の限られたスペースに割と困っているので、模型の展示や収納のコツを教えてほしいです。私は大きい棚を今置いているので置くスペースはあるんですけれども、狭い部屋ってなると置くのは何個までとか飾るのは何個までって決めてやるのがいいんじゃないのかなって私は思うんですが、皆さんはどうされてるんでしょうか？教えてください。今後の目標は？今後はどうしましょうね。目標、登録者数は気にするとちょっと病んできちゃうので、
まずはプラモをもっとうまく作れるようになって、ゆくゆくは店舗さんだとかに飾ってもらえるようになったら嬉しいなって思います。好きな曲は何ですか？曲かざっくりした回答になっちゃうんですけど、アニソン全般は好きです。あと最近あさきっていう女性アーティストさんの曲をよく聴いています。人生で辛い時やうまくいかない時期があった時はどうしてましたか？私の中で一番辛かった時期は本当に何もできなくって、ご飯もちゃんと食べれないし、ちゃんと眠れないし、お風呂にももちろん入れないし、部屋も片付けられないしっていうことで、一日中ずーっとイラストロジックを朝から晩までやって過ごしてました何もできない時やどうにもならない時はもうどうにかできるようになるまでゆっくり休むのがいいのかなっていうのが私の持論です。いつか結婚したいですか？結婚は最近はどうでもいいかなって思ってます。同じ目標だったり、将来こんな感じで過ごしていたいねっていう同じ未来を見れるような人と一緒にいれたり、そういう人が隣にいてくれたらいいなとは思います。今まで一番難しいガンプラは何ですか？これはまだ経験が浅い頃に作ったからというのもあるんですけれども、マスターグレードエクストリームのユニコーンは大変だったなと今でも思います。デカールが小さくてうまくくっつける方法も、その時マークセッターとかも何も知らなくって、本当にヒーヒー言いながら作った記憶がまだ鮮明に覚えています。大変だったな。どんな家に住みたいですか？南向きで日当たりが良くて海が見えたら最高で、キッチンは広くて3コンロあってほしくて、ガストイレは絶対別、部屋のトーンを私は統一したいなと思うので、壁とかドアとか床とかの色がちぐはぐな部屋でなければいいなって感じです。具体的すぎますかね。真剣にお友達になっていただけませんか？多分私のこともあんまり知らないと思いますし、私もあなた様のことを知れないので、まずはライブ配信など遊びに来てもらって、ゆうかがどんな人なのか見てもらえたら嬉しいです。はい、ここからはタトゥー関連の質問をまとめました。なぜ逆に書かれているのでしょうか？鏡文字になっているのは、私が鏡を見た時に見えるように鏡文字にして入れました。胸元のタトゥーにはどんなメッセージが込められているのか？あんまり意味言うのちょっと恥ずかしいなと思うんですが、私は嘘つきですって書いてあります。聖書でクレタ人は嘘つきだっていう話がありまして、これはパラドックスの話になるんですけれども、クレタ人が自分でクレタ人は嘘つきだと言ったら、その言葉が嘘になるのかどうなのかっていう話でして、詳しいことはググってもらえればいいかなと思うんですが、私も自分が嘘つきだと自分で主張したらどういうことになるのか、つまりそういうことです。ということを書体は何ですか？このフォントはなんて名前だったか覚えてないんですけれども、海外のフリーフォントを使いました。胸のタトゥーと太もものタトゥーがどうしても気になります。太もものタトゥー、倒れてた。太ももはヒイラギと蝶々です。今も新たに入れたりしてるんですか？お気に入りのタトゥー紹介してほしいです。ここから先新たに入れることはないかなと思います。全部お気に入りのデザインですけど、一番は羊が天秤に乗ってるデザインがあって、それが気に入っています。タトゥーの意味とタトゥーをしようとしたきっかけは？人の記憶ってすごく曖昧ですぐに忘れちゃうと思うんですね。なので私は一番感性が尖っていたというか、感情が大爆発していた時期があったので、その頃の記憶を留めておきたくて入れました。全部にそれぞれ意味があるので、全部を答えるのは難しいんですけれども、それぞれに私の当時の記憶だったり自分の思いがこもっています。入れたのはいつ？22、23の頃だったかと思います。入れた個数は？絵柄が割とつながってはいないんですけども、ぐるっとなっているので、何個って数えるのはちょっと難しいかもしれません。
タトゥーについていろいろ語ってもらえたら。語るほどのことはないんですが、それぞれ全部自分でデザインをして、それをプリントアウトして堀師さんのところに持って行って、これをここに彫ってくださいっていう形で入れてもらいました。足の蝶々だけは堀師さんにカバーをお願いしたものになるので、私のデザインではないんですけれども、自分でデザインしたものですので、どれも思い入れがあるっていう感じです。なのでやんちゃをして入れたというわけではないということをここで改めてお伝えいたします。ここからは複数質問してくださったものに答えていきます。先に質問いただいたものと重複しているものは省略させていただきます。生年月日、血液型は？ YouTube の活動としては7月4日を誕生日とさせていただいています。実際の誕生日もそれに近いところではあるんですけれども、個人情報としてぼかさせていただいてます。血液型は A 型です。どうして YouTube をやろうと思ったのか？私の今のチャンネルを作る前に一つチャンネルがありまして、そちらの方で上げてたものは私じゃなくって別のものが管理してまして、ちょっと YouTube やってみないみたいな形でその人とやってみたんですけれども、その人とのご縁がなくなった後に今のチャンネルを自分で作って、今は自分一人でやってるって形になります。 YouTube を続けるためのモチベーションの保ち方は？皆さんのコメントや応援が私の一番のモチベーションです。いつもありがとうございます。好きな男性のタイプは？頭の回転が良くて会話のテンポがいい人だったり、尊敬できるところがあったり、見た目にしっかり気を使っていたり、あとは香水じゃなくてその人の体臭が嫌な匂いじゃなくて心地よい匂い、そんな感じの人が好きなのかなと最近は思ってます。今まで生きてきた中で一番起こったエピソードは？自分の気持ちがうまく伝わらなかった時とかなのかなパッと出てこないですけど。好きなガンダムのキャラは男女1人ずつ。私が一番最初に見たのがシードシリーズだったのもあって、イザークとミーヤ好きですね。今まで作ったプラモで一番頑張った作品は？最近だと1個前のドアンザクは本当にかっこよくできたんじゃないかなと思います。あと百式もなかなかよくできたんじゃないかなと思っています。ネイルに使っているジェルのメーカーは？ジェルネイルはネイルタウンの色ジェルシリーズを使っています。あとセリアとか100均のものも使っていたりします。未だキット化されてない中で今後プラモデル化してほしいモビルスーツは？キット化していないものを把握できてないので、ちょっとこの質問には答えられそうにないです。ごめんなさい。一番好きな機体は何ですか？これまでの作った中で一番好きな機体は、さっきも言ったけどもメッサがかっこよかったし、イフリートナハトもかっこよかったし、スタークジェガンもかっこよかったし、ちょっといっぱいありすぎて答えられない。これも答えられないです。ごめんなさい。どんな海外へ旅行したいですか？アジア圏に行ったことがないのでアジア圏も行ってみたいですし、海が綺麗な地域とか行ってみたいですね。ダイエットで体型維持をする？私は高校生の頃からずっとダイエットをしています。なので365日ダイエットです。男性の好きな仕草と好きなパーツは？男性の仕草で好きな仕草、こういう動作が好きっていうのは具体的にはないんですけど、私が甘えるのが下手なので適度に甘えてくれるっていうのは好きです。あと好きなパーツはやっぱり手かな。手が好きです。はい。ガンダム作品の好きな勢力は？地球軍だとかそういうこと？だったら最近だとジオンの機体の方が好きなのかなとは思います。台湾のガンプラ YT とコラボの可能性はありますか？これは YouTuber さんですか？どなただろう？日本語が通じる方だったらコラボできるかもしれませんね。ガンダム全作品で好きなパイロット服は？ごめんなさい、パイロット服を覚えてなくて一人ずつの。なのでこちらも答えられないです。すいません。ガンダム全作品の仮面男、誰が好き？これはシャア一択ですね。
仮面なし男、誰が好き？さっきも言いましたが、伊沢くんになるのかな。魅力的なキャラが多すぎるんじゃ。はい、ということでたくさん質問をいただいて本当にありがとうございます。今撮影してるだけで1時間半は撮っているので、編集してどこまでまとまってるかすごく不安です。めっちゃ長い動画になってるかも。ご名答。でもこれで皆さんも私のことを少しは知れましたか？ぜひ今後も私の活動を見守っていただけたり、アドバイスいただけたり、応援していただけたら嬉しいなって思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。編集で大幅時短できましたが、編集する前のグダグダな私をご覧ください。ご自身の成長についてざっくりと語ってほしいということですけれども、そうですね、成長、ひたすらフリーズ。